俺の感性が咲く。探索船、罰病。この先行き止まりみたいだけど、何か感じる？ライフセット。うん、今は何も。あ、紫色の花が咲いてる。サレトーマの花だ。清涼はゴーマを警戒していただけなのか。今はサレトーマが取れればそれでいい。そうね。どうじゃ坊、サレトーマは趣味が悪いじゃろ。色の組み合わせなんぞ最悪じゃし。うん、サレトーマは趣味が悪いね。でもこれでみんな助かる。クリアが言っていたゴーマはこいつか。大丈夫？めったに出会わないと言っていたのに。これが死神の呪い？まだ序の口だ。またあの結界。これは一刀対魔師でも張ることのできない結界術。ここまでしてゴーマを生け捕りにしているなんて、一体何のために。
何にせよこの空飛ぶ虫を倒さぬとサルトーマの花は手に入れられぬぞ。わかってる、やるわよ。てっけん、いずれ弾けるぞ。スーパーライン、ここだ。くらえ、くらえ、この虫なんかかっこいい。キラだけよ、バカ言ってないで集中しなさい。ブラッカー。
けるドラッシュ、ウィンドランス、ロクロファーストエイド、よくやった、この虫連れて行っちゃダメよ、処分するからどいて。清涼が守っていたんだ、殺さずに様子を見た方がいいんじゃないのか。自分で世話をするのよ。うん、世話する。サレトーマの花を確保できた、これで船の連中もエレノアも大丈夫だ。こら、わしも数え。海賊病という死神の呪いも解けましたね。昆虫ゴーマには驚きましたけど、呪いなんてやはり大げさな気もします。俺と旅をして3年以上生き延びている奴は数えるほどしかいない。油断すると50人目の犠牲者になるぞ。50人？呪いで死んだ仲間の数だ。あの私気を抜くなということだ。はい、目的の花は取れた、船に戻るわよ。この虫、名前なんて言うんだろう。案外のんきね。ベルベットってどういうゴーマなのですか？それは…あ、弱点を探ろうとかじゃなくて、純粋な興味の質問ですよ。エレノアを疑ってるんじゃなくて、僕もベルベットのこと知らないんだ。戦って分かったじゃろ？
あやつは左手で食らった敵の力を自分の力に変える奇妙無双なゴーマじゃよ。何でも丸ごと食らい尽くす大食いクイーンじゃ。まあ大体合ってるな。時々食い残したゴーマが人間に戻ったりするが。え？ゴーマが人間に戻る？そんなに驚くことか？当然です。ゴーマ病になったものは二度と人間の姿には戻れない。これは常識ですよ。でもキデオン司祭の例もある。あの件と何か関係が？戻るって言っても死体なんだが。常識だったのか？海賊には関係のないことだ。この非常識なメンツに常識を勝てるとは、非常識な対魔師じゃのう。そのようですね。エレノア、なんかごめん。いえ、ライフセットのせいじゃないですよ。けどベルベッタの正体は探る必要がありますね。準備はできてるぞ。ここだ。食らい尽くせ。逃しはしない。今の敵には式神も怒ってたの。強そうだな。でふね、僕も大概長生きしてまふけど、こんなやつ初めて見たでふ。多分新種だと思う。そりゃあすごいな。もし新種なら発見者の名前をつけるのが通例だ。さしずめライフィセット大カブトか。カブト？おいおい、どう見たってクワガタだろう。いや、これは一見ハサミだが、実は角飛びだ。新種の三つの兜として昆虫学会に衝撃が走るはずだ。いやいや、普通にハサミでいいだろう。なかなかの名刀だぞこいつは。ライフィセット大クワガタ。ほら、こっちのが名前もしっくりくるし。どこがだ？どこがって全部だよ。クワガタは最強の昆虫だからな。聞き捨てならんな。昆虫界の王者カブトを舐めるなよ。カブトが舐めるのは樹液だけだろ。ああ、それはクワガタも同じだろうが。アイゼン、ロクロ、険悪な空気でふ。すくい上げしかできないカブトの角と違って、
クワガタは相手を挟み切ることもできるからな。その立ち筋は変幻自在、まさに昆虫界の名剣士だ。小細工だな。圧倒的なパワーで我が道を行く、それが兜の生き様だ。でも一年で死ぬだろ。そこへ行くとクワガタは越冬できるぞ。死ぬのはあえてだ。太く短く、兜の美学がなぜわからん。男の人ってどうして虫の話なんかで盛り上がれるんでしょうね。兜でもクワガタでも蝶々でもどうでもよかろうにの。ゴキブリとどこが違うのかしら。一緒にするな。名前はどうするんですか。うん、クワブトカッコ仮にしておくよ。
度はいい。相当の使い手でしたね。探索船バツビオ、サレトーマの花、ラズベリーみたいないい匂いがする。どれどれ。おう、うまそうな匂いじゃないか。本当にまずいのかな。その匂いにつられて口に入れたが、最後果汁が口の中で変質し、おぞましい味になるんだ。おぞましい味。花びらはミントの数千倍のスパイシー液となり、葉や茎は超濃厚な牛タン味となる。二つの味が舌の上で猛烈に絡み合い発泡し、むせ返るような刺激と苦味が全身を襲う。マジかと以前アイフリードが言っていた。それ本当です。まさにそういう味なのです。エレノアは飲んだことがあるんだよね。まずくない飲み方はないの。自家搾り、煎じて煮出す、蜂蜜に漬け込む、何をやっても果汁の味を消すことは不可能です。焦げ風味や甘みが加わるだけで、人によってはより飲みづらくなります。もう飲んだの？いえ、船に戻って海賊の皆と一緒に飲みます。ひょっとして嫌なことは後回しにするタイプか？違います。信じて待っている人たちを差し置いて自分だけが先に飲むわけにはいきません。発病後は果汁を飲む量が倍になるが。そうなのですか。意地を張らずさっさと飲むのが吉じゃぞ。あなたはもう服用したのですか？船に戻ってからじゃが、飲むのはわしではない。刺激精霊に飲ませれば
効能だけ吸収できるのじゃ。精霊にとってサレトーマの味は、もちろん可愛さ余ってまずさ1万倍じゃ。エレノアやタイマシでよかったの。僕が飲む、そんなことさせませんよ。私は自分でサレトーマの苦痛を乗り越えますから。なんじゃつまらん。なあ、例の手配精霊、こっちを襲うと思うか。奴の狙いはローライネだろう。だが気を抜くなよ。陽動で虫かごを壊しに来る可能性はある。手配精霊、狙いはローライネ。しかしヘラビーサを破壊したゴーマといい、裏切り者のエレノアといい、問題ばかりだな。それに対処するのが我らの使命だ。清涼が何やら動いてるようだな。虫かごとはさっきの結界のことか。じゃとしたらわしらが襲ったことがバレるな。早めに立ち去るのが正解ね。元気かい？ザビーだ。おっと、喧嘩の相手はまた今度だ。デートに遅れるわけにはいかないんだな。それはアイフリードのものだ。なぜてめえが持ってる？拾ったんだよ、どっか。茶化すな喧嘩や。力ずくでも話させる。はっ、副長さんよ、あんたは殴られたら口割んのか。試されるのはてめえだ。
話したけりゃ話す、殴りたきゃ殴る。それを決められるのは俺の意思だけだ。何を？ちょいとあごひげの可愛い子ちゃんを待たせてもらう。終わったら語り合おうぜ、拳でな。立ち上がれ！アイゼン！みんなにサレトーマを渡さないと。お前に任せる。でも船へ急ぐわよ、ライフセット。ザビーダの使ってた道具、あれ何だったんだろう。元はアイフリードの持ち物のようでしたね。あんな道具も精霊術も見たことがないわ。別の大陸からアイフリードが持ち帰ったものかもしれんの。別大陸の技術。アイゼンは大丈夫かな。あの精霊、なかなかの手だれと見ました。むやみにことを構えない方が良さそうですが。そもそもザビーダのやつ、溝の時といい今回といい、何が目的なんだ。デートなんてうさぶいていましたけど、相手はアゴヒゲの可愛い子ちゃんって。アイフリードと同じ、ベンウィックが言ってたんだ。アイフリードはアゴヒゲの人だって。そうか。樹林で聞いた手配精霊ってのはザビーダだな。精霊は奴を探している。ザビーダはそのことに気づいてる。その上でアイフリードの存在を匂わせてアイゼンが追ってくるように仕向けた。アイゼンもそれを読んだ上で追った。ただじゃ済まないかもな、こいつは。アイゼンが危ないだとしても海賊病を手当てしないとどうにもならない。とにかく船へ急ぐわよ。親父、もう俺は無理だ。この村で開拓なんてやってられないよ。また泣き言か。あの親子、なんだか不穏な空気ですね。放っておくでふよ。親子喧嘩は犬でも食べないと言いまふよ。それは夫婦喧嘩だよ。そんなんじゃない。もう10年になるってのに、この村は少しも豊かにならないじゃないか。年々寒くなって収穫は減る一方なんだぞ。ゴーマ病だっていつまでもなくならないし。だからなんだ、他の土地に比べたらウエストガンドのゴーマ病はむしろ少ない方だろう。よそはもっと寒冷化の影響やゴーマの被害が大きい。俺たちは随分マシだと思うがな。開拓のことだけ考えてりゃいい俺たちは他よりずっと恵まれてる、そう言いたいのかよ。今すぐに結果を出そうと焦るな。ウエストガンドは広大だ。諦めずに土地を開き続ければ可能性は大いにある。100年後、1000年後、わしらの血を継ぐ子孫たちが笑って暮らせるよう、その礎になれればそれでよい。
だから俺たちの子孫なんて言ったってどこにそんな。お父様のお言葉感動しました。大魔師として一日も早くゴーマ病を撲滅できるよう私も精進し皆さんの手助けをしたいと思います。おお、お若い大魔師様ありがとうございます。ならば手助けの手始めにうちの息子の嫁になってやってくれませんか。え、このバカ息子は恋人に逃げられてからずっとこんな調子でして。すみません、そちらの方は私はお力になれそうにありません。いる。海の近くで珍しいですね。あ、一句できたぞ。レニードやカエル飛び込む海の音。マギルー？何ですかそれ。ふと心に浮かんだマギルポエムじゃよ。塩水とは知らずに海に飛び込んだカエルのビビリぶりに思いを馳せてみたんじゃ。そう、さっぱりわかりませんが。あ、また一つできたぞ。痩せガエル負けるのマギルー、これにあり。マギルーが痩せたカエルを応援したってこと？そう、カエルの賭けバトルで大穴に全財産をつぎ込んだわしのチャレンジ精神を読んだポエムじゃ。わびさびがあるじゃろ。単に欲望丸出しなだけじゃないですか。それで痩せガエルは勝ったの？いいや、カエルにかけた金はビタ一万返ってはこんかったわ。それはある意味わびしいですね。サレトーマの花取ってきたわよ。助かったよ。で、副長は？喧嘩屋の精霊を追いかけてピューッと消えよった。その精霊ってザビータってやつだろ。なんで一緒に行かなかったんだ。海賊病のあなたたちを放っておけと。そうだよ、副長が危ねえんだ。精霊がザビーダを狙ってるから。知ってんじゃねえか。こっちも精霊に出入りしてる商人から聞き出したんだ。ローライネでメルキオルって大魔師が大掛かりな罠を張ってるって。そんなとこに飛び込んだら副長もただじゃ済まない。メルキオルが動いてる。なぜメルキオル様が直接指揮でザビーダを。いえ、それよりこの子をメルキオル様に回収してもらえば精霊に戻れる。相手は特等大魔師よ。罠じゃなくても強敵よ。くそ、お前ら全然当てになんねえ。もういい、俺たちが助けに行く。あなたたちが行ったところで叶いっこありませんよ。あんたは自分が危なかったら仲間を見殺しにすんのか。え、仲間を助けたいから行く。負けると分かってたって戦う。やるかどうかを決めるのは自分だ。それが俺たちの流儀なんだよ。短気な連中ね。誰も行かないなんて言ってない。え、副長と船長がいつ戻ってきてもいいようにさっさと薬を飲んで船の準備をしておいてよ。船長が？アイゼンが罠に飛び込む理由なんてアイフリードしかないでしょ。わかった、こっちを任せてくれ。ほら、あんたも。まったく、海賊は理不尽ですね。
理屈じゃなく守りたいものがあるのよ。理解に苦しみます。さて、肝心のアイゼンの行き先だが、樹林で大魔師が言ってたローライネって何なの？ウエストガンド領の北方にある大魔師の訓練を行う塔です。ベームイックの情報とも整合する。そこね。きっと大魔師がたくさんいる。アイゼン、そんじょそこらの大魔師にやられるようなやつじゃないさ。死神を相手にする方も気の毒じゃて。うん、追いかけて合流だね。